かいね。お、湧いた。お、ナイスタイミング。お箸あるよ、こっちに。おお、いい感じ。Thank you。多分立ったもん。立ってない。あ、いいね。ちょっと硬いから。いただきます。つぶつぶ揚げといて。あとはチュールがある。うまい。身が傾くとちょっと嫌でする。するする。めっちゃ寒くなる。そして真っ暗になる。葉っぱってめっちゃ燃えるね。燃える燃える。めっちゃ燃える。だから消したくなくなるでしょ、火を。まあね。美
美味しい。それが卓球の人間。めっちゃ燃える。すごい。気がするけど。キャストしてる。それかもないよ。熱いよ。熱いよ。じゃあ最後やで。あ、まだ残っとるね。うん。私も飲ませて。飲ませて。生捨てじゃない。あ、飲まして。